7月19日から公開のアンダーユアベッド出演の、佐々木千尋さん役、西川かな子さんにインタビューさせていただきます。フリータレットおたまです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではまずじゃあインタビュー始めさせていただきます、はい。1つ目に役が決まった時、こちらの佐々木千尋という役が決まった時はどのようなお気持ちでしたでしょうか？そうですね、あのオーディションに挑む前に脚本を見た段階で、うん、この役は誰にも渡したくないってまず思ったのと、この脚本を読んだ時にこの千尋の人生を預かって生きたい、生きる、生きたいと思ったのが本当に印象的というか、思いましたね、うん、はい。そうですよね、壮絶な結構の人生、うん、なので受かった時はとにかくもう、うん、よっしゃっていう気持ちはあったものの、うん、やっぱりこう責任といいますか、はい、うん、そういうもの大きかったので、うん、覚悟を持って、うん、撮影現場に行くまでにかなり作り上げる時間もちゃんと自分の中で設けて挑みました、うん、はい、ありがとうございます。そして演じた、そんな演じた佐々木千尋というキャラクターと、はい、普段の自分とも似ているところとか違うところとかあったら教えて。そうですね、はい、千尋はこういう環境っていうか置かれてた時にやっぱりこう普通だったら逃げればいいじゃんという意見結構多かったりするんですけど、ただその逃げるという思考にならない、なれない、それぐらいギリギリ張り詰めた生活の中で生きてる人ってそういう通常の判断ができない。その中でやっぱり私だったら、うん、助けてくれるあの家族とか、はいはい、そういう友人とか恥でもやっぱり、うん、とにかく話したりとかそういう逃げ道があったと、うん、でも千尋の場合はそれすらもはんあのなんていうんですかね、できない状況の中で生活しているので、やっぱりそうですね、その判断といいますか、私だったらもう、うん、もうすぐにそんな状況、うん、今日になってしまったら逃げ出すだろうなっていうところとか、そういう判断ができるのかなっていうのはあるんですけど、あとはまあ似てる部分といえば、やっぱりそうですね、若い頃のその 10代の時の学生時代のなんていうんですかね、もう素直に笑ったりとか素直にこう表現すると言いますか、そういう部分はあの似てるかなって、心から本当に笑顔が、ね、うん、出てきたりとか、うん、ピュアかどうかは別としてですよ、はい、でもなんか、うんうん、そういう部分は、うん、似てるのかなって思いたい、うん、資料の方でも西川さんはなんか本当にいつでも明るい人だって書いてあ、そうですね、そこは、うん、はい、似てるのかな、10代の頃の。そうですね、天真爛漫な部分は似てる部分あるのかなっていうのは思いました。そうですね、それではそんな現場、撮影現場での印象的な出来事ってあったりしました？印象的な、そうですね、そのロケ地がいわき市だったんですけど、うん、はいはい、あの2週間あのタイトなスケジュールで行ったんですけど、たまたまその台風が来てしまいまして、はいはいはい、でそのなんていうんですかね、セットを作っていただいてる、うん、はいるんですけど、はい、やっぱ倉庫の中で行ってるんですね、うん、でその倉庫って言ってももう廃墟になった倉庫で、うん、あの作ってるんですけど、やっぱシャッター音がすごくてどんだけシャッターを閉めててもやっぱ台風来ちゃったもんだから、うん、もう結構緊迫したシーンが多いんですね、うん、この作品は、ね、うんうんうん、ちょっとした音でもやっぱり敏感に、はい、こう感じ、なんていうんですかね、反応しちゃうというか、うん、集中しなければ撮れないシーンがたくさんあったので、うん、そういったのを結構スタッフの皆さんがやっぱり考えてくださって、全員でシャッターをこう、うん、動かないように、シャッターの数も相当多いです、そうですよね、大きいところだったので、うん、でもそうやって皆さんが抑えてくださって役者が集中できるようにって、すごいみんなで、はい、協力してくださったっていうのがとても ありがたいなっていうか背筋がピンとまた、うんうんうん、はい、したっていうか、張り詰めましたね、はい、すごいガタガタって音結構入りますもんね、そうですね、うんうん、
それでは、主演の今回高良健吾さんですね、はい、高良健吾さんの印象を教えていただければ。そうですね、高良さんは、うん、初め私本当に高良さんともちろん共演したこともなく、うんうん、ただあの、まあ、作品はいくつか見ていたものの、今回その三井くんはの千尋像とかいろいろ考えてくださっているから、西川をあんまりなんていうんですか、出さないでおこうっていうか、私から話しかけることはやめておこう、勝手にこう高良さんが描いてるその千尋像とか離れちゃうとなんか嫌だったんで、私からは話しかけるのやめておこうと思ったんですけど、休憩とかもう、はい、あの初日から気さくに話しかけてくださったので、あ、よかったと思ってはい、あのなんていうんですかね、まあ、お芝居の話っていうのは実際のところそんなにこうあのじゃあどうする、こう動くとか、うん、そういう話は一切してないです。もう現場で、での空気で作り上げていくっていう感じだったので、はい、本当に繊細に受けてくださるし、うん、なんだろう、ナチュラルにその現場に入れたというか、うん、で自分のその、なんていうんですか、ご自身 の, あのシーンがないところでも、うん、私の結構あのなんていうんですか、うん、ヘビーなシーンとかいろんな悲鳴が聞こえてくるわけですよ、はいはいはい、あのその場にいなくても、うんうん、離れた場所では聞こえてくるわけです結構な音量で、はい、でもやっぱりそれを心配してくださる、はい、座長としてもあの、うんうん、なんていうんですか、気遣いと言いますか、本当に大丈夫っていう、うん、何かあったらタオル用意してくれたりとか、うん、スタッフさんと同じような形で、うん、あの気を使っていただいて、うんうん、本当にございますという感じでした、うんうんうん、社長ありがとうございます。ありがとうございます素敵な方ですね、はい、本当に。そんな座長というくらいに、まあ、朝と組じゃないですけど、はい、今回のその朝と組みたいな、はい、朝と真理さんはどうでしたか、はい、あのですね、私初めそのオーディションでもちろん、うん、あの初めてご対面させていただいて、うん、とてもなんて笑顔が多い監督なんですね。でニコニコして私のことをすごい知ろうとしてくださってて、うん、でいざ現場に入ったらその笑顔がないっていうぐらい容赦ない演出で、もうその覚悟はもちろん分かっていたので、監督求めるものには私は全力で応えようっていうふうに決めていたので、もちろんその休憩の時間とかそういうところでは笑顔もちろんこぼれてますけど、うん、やっぱりそのなんていうんですか、やっぱりシーン、このシーン一つ一つがかなり集中しなければいけないシーンがほぼなので、そこはもう本当に監督ももう容赦なく、はい、作品全部通して重たいなというか大変なシーンが、はい、演出がありがたかったです逆に、はい、多かったですね。さあ、あさとさんって女性監督になるんですけど、はいはい、女性ならではの演出だったりそういうものってことありますか。もう女性ならではだからしかこの作品は多分描けてないんだなっていうか、あさと監督だから本当に緻密に考えられてる方なので、もちろん千尋として私がこう一番こう千尋のことを思ってっていうふうには取り組んでますけど、やっぱり監督の緻密な計算といいますか、私はやっぱり千尋としてここにこの場をこういうふうに表現しようっていうふうに考えていても、やっぱり監督は全体を通してこういう人の心情がこう盛り上がっているからここでこういう絵を作るんだとかっていう計算がすごく緻密で、はあ、すごい考えられてる方なんだなっていうのもちろん分かってましたけど、だからこそそのシーンは絶対抜かしちゃいけないとか、ここは妥協したくないとか、本当にその意思っていうのがもう本当にしっかりしてる方だったので、はいはい、その覚悟ももうもちろん伝わっていたので、現場のみんなが多分あの熱量あったっていうのはそういうことからだと思いますし、この監督のことに応えたいと自然と思えたというか、はい、女性ならではと言いますか、あさと監督ならではと思ってます、はい、あ、なるほどなるほど、はい、そんな皆様で作り上げた、はい、作品となっております、はい、質問の方は以上となりましたので、あ、はいはい、ありがとうございます。それではアンダーユアベッド7月19日から公開となります。よろしくお願いします。ありがとうございました。
俺は同級生に三井という名前を呼ばれたことは一度もなかった。多分それまでずっと。もう一度名前を呼ばれたい。俺はずっと待ってた。彼女のベッドの下で。俺が嫌か！もっと彼女の近くにいたい。ずっと隣にいたい。話してください。触れられなくても。Tokyo Borderless TV